リスト検査とは一つの検査データで多工程検査が可能になります。検査ソフトを立ち上げると、右上に特殊機能が追加されていますので選択します。リスト検査データ作成というボタンがありますので選択します。作成された検査データを呼び出します。上下ボタンで検査するデータの順番を変更できます。1、3、4。2つ目のデータ。3つ目のデータ。